こうちゃん、私を止めんとって。もう止めてももう私行くから。決めたから。私はもうここの寒い寒いお風呂場の脱衣所で住むから。もういいね。あんたはあったかいリビングでパパとママと一緒に過ごして。もういいよ。あっち行って。私はもうええねんって。私はな、そもそも人じゃないから。犬やから。一緒におったらいろいろあんねん。面倒なことが。いや別に拗ねてるわけとかじゃないねん。いやちょっとまあいろいろあってな。理由聞きたい？どう？聞きたいやろ？聞きたくないか？こうちゃん？どこ行くの？あ、そっち行っちゃう？もう私行くで。私止めんでええんか、こうちゃん。もう行くで。あんたらもうそこで見ててええんか？もう行くで、私こっちで住むで。もうええんやな。ほんまに行くんやで。ええんか？ああ。行っちゃう？ほんまに行っちゃう？マジかよ。ああ。どうしよう。戻りに行く。